気づいていますか？周りの人の視線。車内での座席の座り方や携帯電話の使い方。ドア付近に立って出入り口を塞いでいませんか？歩きながらのスマートフォンや駆け込み乗車はしていませんか？私たち中女性まもなく1番乗り場に天神南行き電車が到着します。ホームドアから離れてお待ちください。1番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。